ンポン。はい、この色気って再生数爆上がり説、完全にホラーの絵面なんですが、何してんの？胸を強調すれば再生数爆上がりするらしいですよ。胸よりも首に目が行くんですが、もっと胸を強調しないとダメなんちゃう？さすがドスケベクイーン、あかり。誰がドスケベクイーンだ、やめろ。うらぁ、テキストと実物のギャップが涙を誘う。うらぁ、なんかお笑い感増したな。うらぁ、待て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 、なんでお前分身したの？え、インパクト出るでしょ。安直に数の暴力に走るのやめろ。首に切れた女5人がぶら下がってるように見えてただただ怖えんだよ。おい、聞いてんのか。一番右の本体に行ってんだよ。あ、私ゆかり2です。お前2かよ。何、うちが見てない間に場所入れ替わっとんねん。ランダム要素って大切ですよね。この場においてはただただうぜえ。じゃあ、別らにインパクトも出たことですし、インパクトしかねえけどな。ちょっと、ここに色気を加えていきましょうか。あ、はい。谷間、不運、崖、父揺れ、死にかけてるセミの最後のあがき、父の手は空気かすみ、やる気あんのかてめえは。じゃあ、あかりちゃんもやってくださいよ。ほら、ほら、やめろよ、バカタレ。じゃあ、かわいいでしょ。かわいいけど趣旨違くない？ピンポン。日常のあるある選手権、イエーイ。なんやこいつ、日常のあるある、ドドンドドン。それは絶対流行らない。ドンタコスったらドンタコス。それはただのパクリだよ。てか懐かしいな。あるあるその1、朝具合が悪い気がして休みの連絡入れたら急に元気になる。ああ、今日なんか体調悪いわ。お腹痛い気がするし、熱もある気がするし、とりあえず仕事休むか。もしもし、はい、体調が悪くて、はい、ご迷惑おかけしまして申し訳ございません。よろしくお願いします。元気すぎ、それはある。原因は体調不良やない。仕事の憂鬱さが体を蝕んでいるんやな。あるあるその2、勉強会の過ごし方。あ、ちょっと分身しますね。マジでお前なんやねん。今日お前ん家で勉強しようぜ。オッケー、お邪魔します。じゃあ勉強するぜ。おい、やめろよー。あ、地震だ地震だ。おい、邪魔すんなよー。わー、参考書が勉強されるのを嫌がってるぞー。そんなわけねえだろー。ねえ、なに、勉強飽きた。おい、まーたーかーよー。ちょっと息抜きにゲームしようぜ。おいおい、ちょっとだけ、スマブラ1試合だけ。しょうがねーなー。ウェイ、心当たりあるな。ちょっとだけとか言いながらその後ずっとゲームして結局1日潰すやつな。あるあるその3、動画配信サービスのせいで時間の管理を忘れる人。ああ、今日はちゃんと宿題やらないとな。ん、でも音がないと寂しいな。適当にアマプラで動画でも流しながら宿題するか。お、このアニメ見よ。え、このアニメ結構面白いな。で、いかんいかん、宿題しなきゃ。ああ、面白い。思った以上に面白い。でも宿題進まんな。よし、決めた。あと1話見たら宿題に集中するぞ。ああ、面白かった。宿題やろうかな。もういっか、全部見たよ。ああ、面白かった。で、今何時？いやー、これで休日のほとんど潰すやつな。皆さんはこうならないよう気をつけましょうね。耳が痛いわ。ピンポン。一途な思いって美しいですよね。ああ、そうですね。私も誰かに一途に思われたい。そう思うならそのアホ面やめろ。というわけで、ぜひあかりちゃんにはヤンデレ彼女をお願いしたいのですが。なんでや。だって一途に思われたいんだもの。だからといってなんでそんな極端な例に走り出すんや。お前はワンテイク目いきます。おい、ワンテイク目いきます。わかったわかった。仕事の帰りがちょっと遅い彼氏がようやく帰ってきたシチュエーションでお願いします。はいはい、じゃあ行きますよ。あいよ。ただいま。いや、今日も仕事疲れちゃったな。違う。なんや、殺意がすごい。いや、ヤンデレってこういう感じやん。違います、違うんです。いきなり殺意マックスで襲うのではなく、もっとこう徐々にヒートアップしていく感じで熱い思いを伝えるようにお願いします。はぁ、善処するわ。よし、ではアクション。いやー、今日も仕事疲れちゃったな。お帰り、遅かったな。おう。いやー、今日も残業で参っちゃったよ。それで仕事は片付いたの？いやー、明日の自分に任せて帰ってきちゃったよ。あー、もっと真剣にやるよー。それでうちら飯食っとんのやぞ。貴様みたいなアホな安月給は気合い入れてやらんと周りに取り残されるんやぞ。もっと熱くなるよ。ちょいちょいちょい。なんや、熱すぎ。仕事の姿勢に対する思いが熱すぎるよ、あかりちゃん。はぁ、普通で、普通に病んでる感じで問題ないので。あ、了解や。お願いしますよ。では行きます。ただいま。あ、ダニー、風邪ひいた。熱ある。それはガチの病んでる人。